音取れてるかな。うん。流れもねえぞ。めんどくせえんだよ。どっちもどっちなんだよ、もう。うん。呼んでんのか呼んでねえのかとか。もう。アニマルにいらっしゃい。なんなんだお、これは。俺が悪いのか。私を出しに、俺、ゲリゲリ出しに使ったことなんかねえよな。向こうじゃねえかよ。俺パクらせたりとか。そうじゃねえの？それは俺が間違いを起こしたから、そうなったんだろうけど、もう二度とそういうことはするつもりもないから、うん。こいつはいらないやつだ。ポンパーだから。フェイフェイ、さよなら。またアカウント作ってきな。ゲゲゲのとこは行かなくていいよ。いや、みんなが泣いてるだろ、なんだろ。泣いてねえじゃん。だからまたポンプだよ。お前らはさ、佐野が行ったら、佐野が動くと何かが起こるみたいなのは、もうそんな神話だよ、もう。ああ、出しに使う？傍若無人を嫉妬させて戻ってこさせたいって主張。いや、終わりだよ、もう。うん。悪いけど。だってよ、考えてみ？俺、本気で切ったら、スパッと切ってるだろう。スパッと切って、復活はないよ。今まで。ケロちゃんだってそうだよ。ゲリグもそうだよ。あと、俺の家に泊まりに来たのって、帰れって。な、婚姻届、破ってよ。まあ、向こうが一緒になりてえって言ったって、俺嫌だね、つって。うん。俺、めんどくさがりの気が短いの。うん。だから、めんどくさがりだから、早めに答えは自分で出しちゃうっていう。うん。ゲルゲを出しになんか使うことないよ、俺は。そんなに、そんなことしなくても、普通にやるよ。ショッティいらっしゃい。とにかく、暴力は、俺の手には負えねえわ。自分のやってること考えてみりゃいいじゃん。酒飲んだら、真夜中にな、一人でブラブラ、女がな、歩き回ってんのはよくねえだろっつうの。俺気になるよ、そりゃ。大丈夫かなって。ダメだって。酒も入ってるしよ。ダメなんだっていうの。正常なわけないでしょ。まあ、酒入ってるからな。まあ、俺も飲んでるから、人のこと言えた義理じゃねえけどな。ただ、旦那が何も言わねえなら、
だからよ、ペロよ。そこが、俺、謎中の謎なんだよ。大丈夫なの？もう、意味が不明なんだよ。俺の中でクエスチョンマークの嵐なの。うん。おじいまいらっしゃい。お帰り。いや、旦那いない説マジあり得る。いや、そんなことないよ。旦那さんが良ければいいな。俺は一緒にいたいんだけどね、もうちゃんとね。でも何度言っても信用できねえって言われるから、その信用できない理由がゲルゲの通知を取ってたっていう。旦那は父で半身不随なのでは、それは俺がふざけて言っただけです。はい。はい、ブロックです。さよなら。何か利口だよ、クソ野郎。いや、旦那がよ、グク、旦那が良ければいいかどうかは、だから早く傍若の放送で、うな待ってるでって言って、ピンポンしたら開けて俺謝罪するよ。レモネード？もう通知は外したよ、俺は。見る気もねえよ。おめえらがな、行ったれ行ったれ言うから、だけど、結局配信って盛り上げ方の問題だから、じゃあ俺が行ったら盛り上がるのかなってなるわけじゃん。じゃあ佐野が来るってなったら、少なくとも通知、数字は増えるわけじゃん。自爆、俺なんかよ、300超えて、200とかあっても、ズバッと切って、おう、わかったよって。金じゃないよ、別に。その根拠は？賄賂。どこに金なの？意味がわかんない。そう思いたいだけでしょ？俺はあの人のこと好きよ。すごく。うん。やきもち焼きなとこが強烈だけど、そうじゃないときは絶好調に。その裏返しじゃねえのかな。金じゃなきゃ佐野さん我慢しないやろ。それはあなたは俺のこと分かってないんだよ。あんたが決めることじゃないよ。賄賂は俺の何を知ってんの？教えて。教えてくれよ。なあ、何を知ってんだよ。金も何にもないのに、俺はそこそこ我慢してきた方だと思うよ。な、賄賂。大衆酒場な。な、一人で開けて、仕入れから、仕込みから、店開けて、いろんな奴らから小馬鹿にされて、それでも、な、
我慢してやってたわけ。でも最終的にもうやってらんねえよなってならない？賄賂。あそこまで言われたら、他の配信者が来て俺の料理をクソまずかったよとか。ああもう俺ダメだなって、一生懸命なんか、俺はもらってないよ。あ、賄賂ね。俺の家まで、松原から、沼市に送ってもらったのは、多分、送り代としては渡してると思う。あの人はそういうことはきちっとやる人だから。しんちゃんもらってると思うよ。それはね。佐野さんがいくらもらってんのか。いや、今日家に来たのは、淡麗4本とパーラメント1カート持ってきたぐらいかな。違う、会うだけで小遣いをやってる、しかも満レベル。あ、それは仲良くしてもらえるんだったら、ああ、でもな、お金で仲良くか。まあ、そう言われるとな。坊ちゃん。もう俺は、ありがとう、今まで。なっちゃうな。俺はもう、やっぱり、孤独死まっしぐらが、一番いいな。何賄賂？お前。何チンポビンビンでコメント書いてんだよ。おや、ザキありがとうバード、決まった、あら、ビクトリー、ありがとうございます。助かります。もう俺はね、配信で食っていくしかないんだと思ったの。だと思ったっていうか、それしかできないんだ。だってよ、佐野働けよとかアンチが言って、じゃあよ、俺が働いたら、賄賂、はっきりとした。佐野さんにイライラしてる。誰が？誰がよ。主語がねえよ。俺がな。坊って毎回自分の気持ちでタバコとか持ってきてんの？それとも佐野が行って買ってきてんの？いや、俺の映像を見てタバコのタワーが減ってたら買ってくんじゃない？俺は、あえて、なんか、言わないよ。まあ、もうどうでもいいよ。だから、賄賂、はっきりしないって誰が言ってんだっつ。坊ちゃんが言ってんの？はっきりしてんだろ。男と女のラブゲーム、ゲームじゃねえから、もう。やめようぜ、お前ら、な、外野は、な、
恋愛事情よ、あっちもこっちもどうにもブルードッか面白いのかもしんねえけど、こっちはよ、大変なんだよ。ああ、じゃねえ、こうじゃねえ言われてよ。わかる？お前、自分の、俺の立場で置き換えてみ？なあ。機嫌がいいときは絶好調なのに、怒ったらガーンだろ？ファーンってなるから、クソワーとか言って。だんだんループしてきたんだからいい加減いいだろ。まあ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 。うん。なんで今日よ、300人オーバーなの？お前ら、俺の色恋事情が好きなのか？バカか？お前ら。やめれや。うん。土日暇なんだ。おい、いい加減にしろ。コンテありがとう、ブブ。が、佐野さんに保険かけてるから金しかねえと。いや、だから今日も帰るって言ったから、もうひ、おい、ウェイ！姫リンゴは旦那がいるだろうがよ。おかしいだろ。なあ、俺がどこに行くとか、ないから。俺は自分からどっかに行くってことはないよ。俺は、俺のことをいいと思ってくれる人と仲良くしたいだけ。うん。配信中に人妻に夢中になりませんよ。確かにな、俺もな、行儀悪いな。そこは反省するよ。うん。ごめんごめん。そんなこと言ったら、しんちゃんだって、マサだって、人妻とカラオケやったりな、デートしたりとか、行儀悪いわけじゃん。マリも。そうだろ？そうじゃねえの？と、俺は思うけどね。アイラと同類の、アイラがよくわかんないけど。ごめん。マリモさん。人妻と同類なのっていうのは、あいつら、わらわら、誰？誰の話なの？マリモさん、ブロック入れていいですか？理解のできる話をしてくださいよ。あなたの自己満足でコメント打ってんだったらブロックしますよ。だって俺理解できねえんだもん。申し訳ねえけど、俺の放送はもう見なくてもいいですよ。申し訳ねえけど。返事もねえよ。クソが。マリモくん。何？コメントを徹底的に読まれると、ロムるタイプなんだ。だったら最初から打つんじゃねえよ、バカ。クソがよ。